さて行くか。報告だな。ギルドやってみようか。アドバイスいらんのよ。今どっちがはっきり分かるようにしてほしいな。あ、受注が。マシーナリープラズマビリビリ、これもレベル7やからまだか。錬金の書、なかなか厳しいな。なんとかなるさ。これをやったからってレベルが上がっていくわけではないんかな。やっぱりなんとかなるさ。あの画面で上げていかんと無理だよな。なんとかなるさ。なんとかなるさ。なんとかなるさ。でも出たら効果あるんかな。使わんとダメなんかな。なんとかなるさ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 。これで一気に 50% か。200あるぞ。執筆だな。執筆、文筆。行けた。なんとかなるさ。ついでにこの間もやっとこうか。なんとかなるさ。なんとかなるさ。
ックスミスを覚えてるんやっけ。作成キット、複製か。同人を持ってないとダメなんか。マジカルフィルムから。マジカルフィルムは持ってるんやな。だからやっぱ元なダメなんか。複製だからな。支給します。どういうこと？ないけど同人が。これか。57。57なら勝負してみるか。よし、行くぞ。いけた。じゃあ、あと1個だけか。マシーナリーレベル7。まだまだだな。もうちょっとだけど、ここも同じ道だな。同じやつばっかり上げてもしゃあないか。ここが一番可能性あるっぽいこと書いてたよな。けどまだまだだな。うん、じゃあまあ置いとくか。戦闘辛くなってきてるんだよな。
やりました。なんかあるぞ。シティホール。執筆道具を買おうかな。結構減ってるか。ここで一回買い物してるよな。もう来た覚えあるわ。次元イベントもこの中。ここ分かりにくいんだよな。イベントの場所分からんよな。すぐこける子。あなたたちは？千里マディソンさんです。日本人ではないな。千里だって言ったって。ええ、そうだけど、あなたたちなんで私の名前を知ってるの？耳がネーデ人だな。ベニ水晶の洞窟であなたの名刺を拾ったんですよ。あらら、私としたことが。どうして僕たちのことをつけ回していたんですか？つけ回してた？トランスポートしたんだぜ。どうしてって、十賢者たちと戦う勇者一行の冒険を記事にするためよ。今やあなたたちの記事は全エナジーネーデ人の注目の的なんだから。はあ、でもあんなモンスターがいるようなところで。どじたのにな。よく平気でしたよね。まあね、真実を追求するこの熱い魂の前にはモンスターなんか何の障害にもならないってことよ。そうなんですか？冗談に決まってるでしょ。こう見えても私は神宮流体術の免許皆伝なのよ。腕には多少の自信なりってわけ。へえ、すごいですね。あなたたちの密着取材を続けるためにはそれくらいの力がないとダメだからね。え、じゃあこれからも僕たちの後をつけてくるんですか？当然でしょ。
最後まで付き合わせてもらうわよ。そんな、危ないですよ。大丈夫よ、自分の体くらいなら自分で守れるから。まあ当然一緒に旅しませんか。それだったらここんとこ断ってばっかりだったけど、旅をしませんか。このために断ってたと言っても過言ではない。千里さんの目的は僕たちを取材することなんでしょう。アシュトンが悔やまれるな。その方がいいんじゃないですか。そりゃそうだけど、前半だったから。そっちの方が僕らとしても気が楽ですから。それじゃあお言葉に甘えさせてもらおうかな。編集長、アシュトン断ってたら長期取材の許可をお願いします。お姉さん仲間にできたんちゃうか。よし、わかった。好きなだけ取材してこい。ただし記事はきちんと書いてくれよ。もちろんですよ。この人仲間になるまでちょっと長かったな。近接だよな、この子。使わんかな。レベルは40。上げすぎなんか。こんなに苦労して戦ってるけど、装備関係かな、作ってないから。戦い方間違ってるんか。レベルは足りてないぐらい困ってるけど、どうやら無事にサイナードを入手できたようですな。はい、そうですか、それはよかった。しかしのんびりしているわけにも参りません。こいつらほんまにおんぶに抱っこ感半端ねえな。ネーデの力の根源を身につけていただかないと。ネーデの力の根源。そうです、ネーデの力の根源、すなわち紋章術の真理をあなた方に悟ってもらわなければなりません。この紋章術の力とプラスアルファ、我々ネーデの力とあなた方の中に眠る力、この二つの力を合わせるより他に十賢者を打ち破る方法は存在しないでしょう。お恥ずかしい話ですが、今のネーデの力をどう結集しようと、奴らを超えるだけの力を作り出すことはできないのです。けど具体的にはどうすればいいんですか。このセントラルシティの東西南北には4つのフィールドが存在します。あなた方はサイナードに乗ってそのフィールドに向かってください。4カ所な。フィールド。はい、それぞれのフィールドには様々な試練があり、それを乗り越えない限りは先に進めないようになっているのです。おっしゃってることがよくわからないんですけど。試練の内容は受ける人によって異なります。残念ですが、これ以上のことは私にも。そうですか。要するに行くっけないってことでしょ。位置は
セントラルシティを基準に北に地のフィールド、北西に力のフィールド、東西南北ちゃうんかい、勇気のフィールド、そして北東の空に愛のフィールドが存在します。まあ、あなた方にはこのルーンコードをお渡しいたします。これは実は悪用されることのないように、4つのフィールドは通常はその機能を封印させているのです。そしてその封印を解くためにはこのルーンコードが必要なのです。まずは地のフィールドに行くのがよろしいでしょう。地のフィールドはこのセントラルシティの北にある五角形の島の中にあります。また愛のフィールドは護衛機能が必要以上に手強いそうです。己の力を見極めた後に行かれると良いでしょう。わかりました。そうそう、もう一つ、あなた方のサポートをするため北東にあるラクアにネーデ防衛軍と呼ばれる部隊を結成しております。何かがあった場合には彼らを訪ねてみてください。ええことあるかな。はい。あとこれは私からです。旅の手助けになれば幸いです。フェーズガンな。必殺技、リンクコンボなんて全く使ってこんかったな。なんか言ってたな。五角形の島か、ちょっと距離分かりづらいよな、ほんまに。ここが地のフィールドか。ねえ、ここって何か変じゃない？何かって？わからないわ。けど、どこか不自然なところがあるような気がするの。そうかな。鏡の魔か。大概映らんとか。全部映ってないか。映り込みってやっぱり難しいもんな。この時の技術じゃ容量食いすぎたんだろうな。さて、違和感は回らんのよな。これがカメラが、ライトの色がこの2つ違うけど、そんなんでええんかな。他には
つの、まあ、もうこの3つと2つは全然ちゃうな。まあ、しゃあないから1個ずついくか。この光ってるのなんだ。ねえ。そう。僕たちの姿が映っていないんだよ。いや、他も映ってなかったよ。何ですの？ルーンコードが光っているんだわ。どうやらこれが地のフィールドの本当の姿らしいな。進めるんか。赤と黄の転送を交互に使い、はい、逃げんのよ。え、まずいけんけど、この赤の中に行けるか。戻るよな。まずこっから次の板に行けんけど、こんなつもり方したくないな。根源なんか打てるわけじゃなし、これ全部鏡おかしいってとか。これは同じもの全ともしてくれ。撃たれた。暗号させてた。やべえ、行かれたな。割と必死なのに出るとかするのかな。ちょっと待って、そんなのが悔やすいだけか。思ってなってるか。殺すな。止まりだすな。間に合ったか。パラライパラライ。フリシスが手に集まったような。フリシス赤と黄色だったら赤でいいよな。なんだこのジャンプ、繋がらないですか。それではこいつら、黄色赤、あ、いっぱいやるんか。どうする、まずつかばれく戻った。まあ、なんか分かりやすいはずだったな。戦闘だな、この辺時代が違いじゃないか。ここ一歩通行。間違えてこれ行く。当たりなのか正解なのか分からんまま進むな。いい感じで撃たれてるな。やっぱこいつ攻撃してこんな何するんだ。なんだこれ、勝手に動いてる。あれか、コントロール奪われてるっていう表現な。これ面白くねえな。ほんまに面白くない。これなんだこれ、新しい。
ったら時間稼げないから。だる。せめて当たるにして。もうほんまだるい。なんだこれ。よく待ってるマジで。
った方がいいな。一旦出てリセットしようか。右からバッティだ。これ入れるのか。右か左か。じゃあもう一回左に入って、これが前回と違う方向で進むか。リセットされるのとたびない。進んでいきたい。2人コードセーブにさせたさまなのか。今頑張ってますけど、待ってて。もう開けたんだ。今
問題は。だるだるだる。ここ来てるよな、一回。あ、さっきとか。これ下に行ったか、さっきの宝箱されて。Thank you.
30周年これでやから一旦帰ってもいいな。これどうすんだろうな。ボス戦っぽいな。何かしら。変な丸い玉がプカプカしているけど、これが死のフィールドの力なのかな。そうみたいね。それはよろしいんですけど、奥にある不細工な鉄の塊は何ですの？本当だ。何だろう。侵入者発見。侵入者発見。強制的に排除します。繰り返します。
せんだろ。後ろ取れんかな。こいつに後ろなんてないんか。見えてるだけでいけんのやな。しかも入ったかどうかわからん。死の力なのか。何かが私の中で大きく膨らんでいく。ここ地球？間違いない。この部屋は銀河連邦本部にある父さんの部屋だ。父さん。まさかレゾニア軍が再侵攻してくるとはな。急いでこの書類をまとめ、連邦軍の再編成を終わらせないことにはレゾニア軍との戦いに間に合わん。お父さん。少年クロード来た。クロード、どうしてここに？だって、せっかく宇宙から戻ってきたのに、お仕事ばっかりで全然お家に帰ってきてくれないんだもん。そうか。そういえばこの日は、1年ぶりに父さんが地球に帰ってきたんだっけな。お父さん、早くお家に帰ろう。お父さんと一緒に宇宙に行けるように、僕一生懸命勉強したんだよ。のんきな少年だな。そういえば、この頃は父さんが帰ってくる日をこんなに楽しみにしていたんだっけ。クロード、大きくなったな。優しいよな。すまんなクロード、父さんはやらなきゃならない仕事ができたんだよ。どうして？その重要性を。帰ってきたらいっぱいご本を読んでくれるって説明するんだ。約束してたでしょ。お父さん帰ってこないの？じゃあご本は？お母さんだってずっと待ってるんだよ。母さんなら分かってくれるさ。
クロードは家に帰って、これからも母さんを守ってやってくれ。お父さんのバカ、嘘つけ。嘘つくお父さんなんて大嫌いだ。嘘つくお父さんなんて大嫌いか。何だったんだろう今のは。クロードには何が見えたの？昔だよ、ずっと昔。まだ何も知らなかった子供の頃。そう、私も同じ。さあ、次のフィールドへ向かおう。愛以外だよな。とにかく愛が強いと。はい、一回アイテム買いに戻ろうか。偉そうな上司がああだこうだってうるさいところよ。それは千里さんが勝手な行動をするからで。私のところはその逆。頼りない上司の面倒を見させられて大変だったの。それは単にウェルチがわがまま言って上司を困らせてるだけじゃ。ウェルチも苦労してるのね。どこかに素敵な上司はいないかしら。そうよね。私は原稿の手直しも手取り足取り教えてくれて優しくしてくれる上司がいいわね。私は顔、男前の上司がいい。そして肩をおもみしましょうかとか送り迎えしてくれるとか。どんな上司だ。そうそう、お茶とかお菓子とか持ってきてくれて最高よね。千里さんとウェルチとは一緒に働けそうにないや。これで終了かな。